フォワード始めました、マチェスチャンネルです。さあ受けてきました第354回トイック公開テストですね。もう354回、はい、6月8日午前の受験になりますね。はい、感想を言っていきたいと思いますね。いやー、超遠い会場に当てられて、まあ超遠いというか駅からやっぱ15分以上歩く会場ってあんまないんですよ。今回でもそこに当たったんでね、もう朝早起きしなきゃいけないしさ、もしまあ電車で行くんだったらね、タクシーで行くんだったらまあその分のね歩くのがなくなるんでいいんですけど、いやーめんどくさかったですね。あの会場の皆さんもお疲れ様でした。あのでっかい会場ね、まあ都内、まあもちろん西東京とかになると歩くとこって結構あるんですけど、あんまりやっぱど真ん中のね、23区のど真ん中で歩く会場ってあんまないんですよね、そんなにね。ということで、結構歩いて大変でした。まあ会場がでかいからね、一部屋何百人って入る会場ってね、まあそんな駅超地下に作るのってね、まあ高すぎるんでなかなか難しいんですが、はい、やっていきたいと思いますね。はい、会場はあの列ごとの受付だった。久しぶりに、やっぱ超でかい会場なんでね、まあ土曜なんであまり大学とか使えないんで、そうだからどうしてもね、でっかい会議場みたいなところになることが多いんですけど、で会議、そう行ったら列が違いますって言われて、同じ部屋なのに列違うんだと思ってね、受付して、そのこれね、なんかなんと言ったらいいのか、とてつもない講習の試験官さんでしたね。はい、彼もマスクしててこっちもマスクしてるのに耐えられないってなかなかすごいなって思いましたけどまあいいとしましょう。あの集めるの間違ってたけどね、集めるのも問題用紙集めた後に回答用紙集めるんですけど、問題用紙を持っていかないでそのまま回答用紙も集め出しちゃったから、なんか途中でストップしてね、終わるの遅くなっちゃいました、その人のせいで。まあやっぱり試験官大量にいると、まあ分かんない人が多くなっちゃうっていうのはねあるなと思いましたね。やっぱ隣の列はね、受験票しまってくださいってやってたからね、受験票しまわなくていいのに。隣に座ってた人大変だっただろうな、初めて受ける人だったんだと思うけど、全然一人始まる直前にあの個人情報のやつマークしてたからね、全然分かんなかったんだと思いますけど。そんな中どうだったのかっていうと、まあ今回はパート6が今までで一番難しかったというふうに感じた回でしたね。ちょっと文挿入問題がやりすぎな回だったと思いましたね。はい、どうです、答え選べました？だから4セットあるわけですけど、4セットあるうちの3セットがめちゃむずいっていうね、その文挿入どれもなんかはっきりした理由がない。だから今までこのね、代名詞が受けるものがあるとか接続副詞があるからっていうので選べるんだけど、どでもない、接続副詞もなければ代名詞もない。そんな中でつながりが一番いいもの、もう消去法でしか解けなかったですね。で2つに絞れてもどっちでも別に良くないっていうのが3問、だからまあ一番無難なのを選ぶっていうので、しかもつながりじゃなくて一番つながってないのを選ぶ感じでしたね。なんか無理やりつなげてるのはそれ言い過ぎじゃないみたいな感じで、まあ話の流れの邪魔もしないし、つながってもいないしみたいなのを選びました。結局わからんだから、合ってんのか合ってないのか不明という、まあ悪問ですね、ぶっちゃけ、良くない問題ですね。普通文と文とのつながりを選ぶ問題なのに、つながりを邪魔しないものを選ぶみたいな感じで、良くない問題だと思いましたよ。やりすぎ。はい、トイックの関係者の方々もいつも見てますから、この動画ぜひあの ETS に言っといてください。あれは良くないです、問題として。良くない。またトフルに近くなった感じかな。トフルの文挿入問題ってなくても別に邪魔しないっていうのを選ぶんで、ただトフルの場合文挿入1問題だからね、なんか変だった。はい、ではいきます。それぞれパワーが普通かな、別に今回はそんなに難しいのは出てこなかったかなっていう感じですね。はい、まあ映ってるものの引っ掛けが多いとはちょっと思ったけど、で続いてパート2、まあこれも一応普通としておきますね。まあ引っ掛けというか変化球があんまり遠くないなって思った。だからいつもよりは多くない、難しい問題が少ないなと思ったんだけど、でも1問めっちゃ難かったんで結局分かんないまま終わってしまったので、あれはどうだったんでしょう。あの私はで C を聞く前に塗るっていうのをやってるので、もうそう B まで聞いて違うと思ったら C を塗る、で B まで聞いてこれが正解だと思ったら塗るっていうのでやってるんですよね。あ、 B まで来て違うなと思ったら C 塗る、 A、B 聞いてもう A か B かに正解があったらそれ塗るってやるんですけど、 B か C か判断できないのがあったので、困ったって感じです。はい、続いてパート3、まあ普
っと必要しておきますか。やっぱ場面が思い浮かびづらいのあったけどねって感じかな。パフォーも、ああパフォーややなんかな、もうはみたいな状況が出てきたからね、これわかんないんだけどっていうのはあって、ちょっと場面が無茶だなと思った。まあ結局よくわかんないまま終わってしまいましたけど、多分合ってんじゃないかなと思いますね。グラフィックが今回はそんな難しくなかったんで、3も4もね、だからそこはできた人が多かったんじゃないかなと思います。あ、4だったよね、確か。あのグッズ出てきましたよね。はい、森鉄グッズとかユーテラグッズって今作ってますけど、こういうグッズでどれかっていうのをね選ぶ問題が出てましたね、ちょうど。はい、そうだからパーカーがあってさ、で T シャツがあってみたいなね、ボトルがあってみたいなね出てましたからね、ちょっと面白かったですね。はい、ぜひグッズお買い求めください。続いてパー5、まあこれは普通としておきますかね。 そこまで難しいのがなかった印象ですね。語形問題があって、あ、まあただコロケーションの問題で引っかかる人はいるかなと思った。名詞選ぶ問題ね、はい、あ、わかんない、今日土曜だからどうなんだろう。フォーム複数あるかな、土曜1個の場合もあるので、そうフォームが複数ある場合って同じ問題が、まあ被る問題もあるんですけど、同じ問題とは限らないですからね。多分午後は1つだと思うんですよね、今のところ。土曜の時は午後はフォーム1個しかないってことが多いので、まあ複数あるかもしれないですけど、まあ反省会ライブやりますんで、そちらで確認してもらえればなと思います。そしてパート6がまあさっき言ったように一番難しかったかな、今までの中で。そう、文挿入以外は、まあ、そこまでではなかったけど、文挿入だけがやっぱ異様に難かったっていう印象ですね。パート7で、パート7も難ですね。はい、パート6も難、パート7も難。やっぱりパート7はまあ無茶じゃないと思ったけどね、かなりやっぱり読むのが大変だった。あれさ、一番最後のトリプルパッセージが納得いかない、納得いかないっていうかさ、照らし合わせの問題1個しかなかったよね。複数文章照らし合わせるやつって2問あることが多いんですね。2問か3問っていうことが多いんだけど、1問しかなくて、見落としてんのかなと思って、すげえ無駄にトリプルパッセージ何回も読み直しちゃった。どうだったんでしょう。まあ、今回も微妙な問題もあったし。で、最後のね、10問、どれが一番多かったかなんですけど、まあこれよく質問来るんで言うんですけど、まあ午前の僕のフォームはですね、まあ D が一番多かったですね、自分としてはね。D4 つあったんで、C が1個しかなかったね。まあ多分大丈夫だと思うんだよね、解き直してるから。結構、みたいになる人いるんじゃないかなと思いましたね、C1 個しかないからね。で、2、3、どっちだ ?A が2で B が3だったっけ、忘れちゃったけど、はい、まあ、とにかく D が一番多くて C が一番少なかったっていうのを覚えてますという感じでございました。はい、どうでした？受けた方ぜひ感想をください。いやーちょっとね、今回は悩んだな。難しい表現、まあ、いくつかあったか、あったけど、そう、あ、場面は多分なんかやっぱりね、デジタル化してるとか、ドローン出てきたしね、そういうのはちょっとおーって思いましたけどね。ぜひどうだったかコメントでお書きください。そして反省会ライブ見てください。そしてメンバーシップレベル2ではトイック復習講義とかもありますので、ぜひそちらもご覧いただければなと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching。 疲れた、朝早い、もういつも3時4時寝なのに。はい、そこのあなた、ここで離脱しない。今すぐ公式 LINE に登録してお家に帰るまでが遠足ですよ。こちら森鉄英語塾ベーシスの公式 LINE になります。この LINE に登録いただきますと、第1にベーシス流勉強法ノウハウ集を無料で全員にプレゼント。こちらトイック800点英検準1級を視野に入れたノウハウ集になっております。第2に、皆さんからの個別メッセージには僕や森鉄先生、松原先生、そしてベーシス講師陣から愛を込めて回答がございます。無料勉強相談の場にもなっておりますので、ベーシスをお考えの方もそうでない方もふるってメッセージをください。皆さんからの LINE 楽しみにお待ちしておりますよ。